普通豊田市駅です。ドア閉まります。庄内緑地公園、庄内通り、上上信、浅間町、丸の内、伏見の順に停まります。3番線の電車は地下鉄鶴舞線経由普通豊田市駅です。庄内緑地公園、庄内通り、上信、浅間町、丸の内、伏見の順に停まります。まもなく4番線は通過電車が参ります。黄色い点字ブロックまでお下がりください。4番線通過電車参ります。ご注意ください。お下がりください。通過電車です。ご注意ください。4番線の電車は通過電車です。